こんにちは、つんです。今回は最近買ってよかったキッチングッズを全部で4つご紹介します。今までなかった革命的なタワーの新商品もご紹介するので、ぜひ最後までご覧ください。紹介しているアイテムの詳細は概要欄に記載しておきます。気になるアイテムがありましたら、ぜひチェックしてみてください。はい、まずはこちら。ラッセル・ホブスの充電式ミルソルト&ペッパーミニ。デザイン性と機能性で人気のキッチン家電ブランドラッセル・ホブス。その電動ミルシリーズの中でもひときわコンパクトなミニサイズのモデルです。実はずっと電動ミルが欲しいと思っていたんですけど、うちのキッチンの棚は高さが低くて、従来のサイズのミルは入らず、泣く泣く諦めていました。ちなみに今まで使っていたのはダイソーで買ったペッパーミル。もちろん手動でちょっと手が疲れるんですけど、なんだかんだで2年ぐらいは使い続けていましたね。話がそれてすいません。で、こちらは本体の高さが14センチ。専用のスタンド入れても高さ15センチ。これならうちの低い棚でも収まります。当初は1本単位の販売だったので2本買おうかなと悩んでいたんですけど、専用スタンド付きの2個セットが発売されたと知って即決しました。デザインもラッセル・ホブスが私的には一番好きだったので、願ったり叶ったり。カラーはシルバーの他にブラックもあります。ロゴ入りの木製スタンドもいい感じです。これは天然木を使用しているので、色や形、木目にばらつきがあります。うちに届いたのはサイトの写真よりも濃いめの色合いでした。付属品は持ち歩き用のミルキャップとお手入れ用のブラシ、そして USB-C の充電用ケーブル。従来品は電池式だったので高さがあったんですけど、こちらは USB 充電なので電池スペースが不要に。その分コンパクトになったというわけですね。およそ1時間でフル充電できます。USB だとバッテリーが切れた時にすぐ使えなくて困るんじゃないかなとも思ったんですが、フル充電にしてから2ヶ月以上、今のところ一度も切れたことはありません。小さくなって容量も減ったのではと思いきや、電池タイプよりも2割アップしているんだそうです。錆の心配がなく、丈夫なセラミック製の刃は岩塩にも使用できます。ただし、ピンクペッパー、ごま、ナッツなど、油分や水分を含む食材には使用できないのでご注意を。キャビン下のダイヤルを回せば、粗挽きから細挽きまでお好みに応じて調整が可能です。試しに4パターン引いてみました。これダイヤルを回すとわずかに引かれてこぼれるので、お皿とか鍋とかシンクの上とかこぼれてもいい場所で調整した方がいいかもしれないですね。で、今回は4パターンで引いてみましたが、段階は決まっていないので自由に変えられます。はい。で、一番粗いのと細かいのを比較するとこんな感じです。私個人的に残念だなと思ったのは、操作ボタンが本体の側面にあること。持ち上げた時とか補充の途中でうっかり触りやすい位置なんですよね。まあでもこれはもう慣れるしかないかなと思っています。とはいえ、電動ミルは片手でさっと使えて本当に便利でした。なんだか楽しくて料理中のテンションも上がります。ラッセル・ホブスは何といってもシュッとしたデザインで見た目もいいですよね。これならテーブルに置くようにしてもいいなと思いました。コンパクトな電動ミルをお探しの方におすすめです。はい、お次はこちら。タツクラフトのバスクランチョンマット。ランチョンマットは季節やその日の気分に合わせて手軽に食卓の雰囲気を変えられる便利なアイテムですよね。ちょっと敷くだけで簡単に盛れる上、テーブルを傷や汚れから守ってくれるという実用性もあって、うちはほぼ毎日使っています。でも布製はいつの間にかシミがついてしまったり、塩ビ製は網目に細かい汚れが入り込んで取れなかったり、ちょっとした不満があるのも事実。メンテナンスが面倒だなと思うこともしばしばです。そんな惜しいところをカバーしてくれたのが、最近購入したこのタツクラフトのバスクランチョンマット。カラーはナチュラルとブラウンとブラックの3色展開で、私はナチュラルを購入しました。
素材は特殊加工された木目の化粧合板。多分プリントじゃないかなとは思うんですが、夫は気がつかなかったようです。両面とも同じ仕上がりで表裏はありません。正直なところ届いてみたらうちのテーブルには色がちょっと合わなかったかもとはうっすら思ったんですが、何よりお手入れが簡単なところが最大のメリット。例えばお醤油を豪快にこぼしてしまっても、さっと一拭きするだけでなかったことに。布や鉛筆製だとこうはいかないですよね。汚れを気にすることなく使えるので、食べこぼしにも寛大でいられます。サイズは 45cm×30 センチ。お茶碗にお椀、メイン、小鉢、豆皿まで余裕を持って並べられるちょうどいい大きさです。木目調のデザインは和洋どちらにも合うし、季節を問わず使えるところもいいですよね。さらに厚みはわずか 2.5 ミリ。4枚重ねてもわずか1センチととっても薄いので、こんな隙間にもすっきり収まります。ただ注意点としては、鍋敷ではないので熱々の鍋やフライパンなどを直接置くのは NG です。とはいえとにかく使い勝手が良いので、最近はこればかり使っています。手間なし、見た目よし、使い勝手よしで、ランチョンマットはコーティング加工がされた木製の薄型が最強な気がしてきました。もっとうちのテーブルに合う色味や木目のものも探してみようかなと思っています。愛用していたお味噌汁用のお椀が傷んできたので、5年ぶりに新調しました。毎日のように使う汁碗だからこそ、見た目はもちろんお手入れのしやすさも重視したいところですよね。木製がいいけど洗うのは食洗機に任せたい。そんなわがままを叶えてくれたお椀です。シールもきれいに剥がせました。耐摩耗性、防汚性、耐焼性に優れたナノガラスコート塗装が施されていて、木の風合いはそのままに食洗機で洗うことができます。10年以上前は購入できるお店も少なかったんですが、今はいろんなメーカーから同じ仕様のお椀が登場しています。ちなみに今まで使っていたのは楽天で購入した三好漆器本舗さんの天然木製汁碗。同じくナノガラスコート塗装で食洗機対応。毎日見ていたから気にしていなかったんですけど、買ったばかりの時は今回購入したお椀と同じような色だったので、5年間の間にだいぶ色が濃くなっていました。実は同じ仕様のお椀はこれで3回目のリピート。前々回も5年で買い直しているので、私の中では5年が買い時みたいですね。で、今回購入したのは若鳥というメーカーのマルチボール M サイズ。天然木の温かみのある雰囲気で、コロンとした佇まいも可愛いです。底の段差が浅いタイプなので、水が溜まりにくいかなと思って選んでみました。今まで使ってきたお椀と使い心地は何ら変わりありませんが、三好漆器本舗さんの方は全体の厚さが均一なのに対して、若鳥さんの方は底の方が少し厚めの作りになっていました。いずれにしても縁は薄い作りで口当たりはとてもいいです。そしてサイズはどちらも直径 11.5 センチ。高さも 6.5 センチと 6.6 センチでほぼほぼ一緒ですね。どちらも食洗機対応ですが、電子レンジには使えないのでご注意ください。見た目も使い勝手も気に入っているので、我が家の汁碗は10年間これ一択。きっとこれからもリピートし続けると思います。フライパンや鍋の収納方法といえば、もはや王道になりつつあるフライパンスタンド。すっきり取り出しやすく収納できると人気なので、使っている人も多いんじゃないかと思います。我が家もご多分に漏れず、タワーのフライパンスタンドを長いこと愛用してきました。ただ、仕切りパーツに多少のぐらつきがあったり、気がつくと外れていたり、鍋の蓋の形状によっては収まりが悪かったり、
あと仕切りの位置が約3センチ間隔と固定されているので、お手持ちの鍋によってはジャストフィットが難しかったり、ほんのちょっとした残念ポイントがありました。それでも十分便利だったのでさほど気にせず、これはこれで満足して使っていたんですけれど、なんとまた山崎実業のタワーに従来のフライパンスタンドとは違う新しいアイデアのフライパンスタンドが新登場。これはぜひ使ってみたいと思って早速購入してみました。商品名はシンク下幅調整鍋蓋&フライパン収納スタンド。中には本体と仕切りバーが入っていました。そして最大のポイントは仕切り幅を自由に調整できること。本体には2本のスリットが入っていて、この特殊な形状の仕切りバーをスリットに差し込んで90度回転させれば固定されるシステム。本当に好きな位置に無段階に取り付けられるんです。バーも太めでしっかりしていて、ぐらつきもほぼありません。従来のスタンドは3センチ以下の間隔にはできなかったので、薄い蓋などはどうしても余計なスペースができていましたが、これならピタッとシンデレラフィット。お手持ちの調理器具の幅に合わせて仕切れるので、無駄なく収納することができます。で、本体の縁には取り外し可能なシリコン製の滑り止めクッションがついていて、鍋やフライパンを優しく受け止めてくれます。裏面も滑り止め付きでずれません。個人的には本体に底があるので、鍋やフライパンが直接引き出しに当たらないところもいいなと思いました。本体もバーも食器用洗剤で洗うことができます。作りがシンプルなので以前のスタンドよりも洗いやすいですね。はい、では実際に設置しながらレビューしたいと思います。端から入れたい順にぴったり収納してみました。カラーはホワイトの他にブラックもあります。で、サイズは横が32センチと40センチの2種類があって、両方とも奥行きは 14.1 センチ、高さ14センチ、直径18センチから30センチの鍋やフライパンに対応しています。内寸などの詳しいサイズは商品サイトでご確認ください。すいません。で、仕切りのバーは32センチタイプには10本、40センチタイプには12本付属しているんですけど、もし足りなければパーツショップで追加購入もできます。ちなみに一番端はこの滑り止めのシリコンのおかげでバーを立てなくても収納することができました。これは横幅を伸縮できないっていうのが非常に残念なところなんですが、我が家のパナソニックのキッチンだと32センチを2つ並べたらちょうど良かったです。あとバー2本で支える構造なので、蓋のつまみの形状に関係なく収納できるのはメリットでした。今まではファイルボックスにまとめて入れていた鍋蓋も一つ一つ立てられて断然取り出しやすくなりました。あと一つ注意が必要だなと思ったのは、高さが 4.5 センチあるんですよね。従来品よりも高いので、大きいフライパンの場合は上が引っかかってしまう可能性も。うちは以前のスタンドでもギリッギリだったので、買う前から入らないことは想像できていたんですけど、ほんの少し斜めにしたらなんとか収まりました。一か八かで買ってしまったので、これには安心しました。はい、こんな感じで収納が完了しました。仕切りの形状がシンプルなので、以前はちらっと見えていた仕切りパーツが見えなくなって見た目もさらにすっきりしました。横から見ると結構違いますよね。今回思い切って変えてよかったです。余談ですが、これはディッシュスタンドとしても使用することができます。仕切りバーがしっかりしているってこともあるんですけど、シリコーンの滑り止めも効いていて安定感がありました。やっぱり山崎実業はさすがですね。動画内で紹介したアイテムは概要欄に載せておきます。気になる方はぜひチェックしてみてください。はい、今回も最後までご視聴いただきありがとうございました。少しでも参考になりましたら、高評価やチャンネル登録をいただけると嬉しいです。それではまた次の動画でお会いしましょう。